昨日アマゾンで買った新しいキーボード届きました。新しいキーボードを買った理由はですね、今これ使ってるキーボードなんですけど、このキーがですね、塗装が剥げてしまって、すごい使いづらいです。私完全なブラインドタッチはできないんで、キーを見ながら入力するということが多いんで、こういうふうに見えないとですね、M なのか N なのか O なのか I なのかよくわからない。それで間違えちゃうってことが多くて、もうしょうがなくて、この新しいキーボードロジクールですね、買いました。これはですね、何がいいかっていうとですね、この3年保証っていうんですか、これが気に入って買いましたね。でずっとやっぱり使ってるとですね、どうしてもこのキーの塗装が剥げてくると思うんですけれども、その時ももしかしたら直してくれるのかなと思いました。今使ってるこのキーボードですね、今年の4月に買ってます。だから実質まだ3ヶ月半ぐらいしか使ってないのにですね、こんなに塗装がこう剥げてきちゃうと、それでヨドバシ.com で買ったんですけれども、通販で昨日メール打ったらですね、3ヶ月半で塗装剥げましたって送ったらですね、取り替えると、修理するという話でした。だから送れば直してくれるんですけど、多分これ同じものなんで、やっぱり3ヶ月ぐらいしたら剥げちゃうんじゃないかなと思います。やっぱり安物は買うもんじゃないです。650円ぐらいでした、ヨドバシで。今日届いたこのキーボードはですね、そんなには高くないですけど、一応それでも1350円してるんで、今使ってるやつの倍ぐらいはしてるということで、多少はいいんじゃないかなという気がします。で早速つけてみたいと思います。じゃあ開封しましょう。よいしょ、出てきました、キーボードです。これが新しいキーボード、よいしょ。中にはこれは何だ、保証書か、それが入ってますね。これキーボード、キーボードなんで普通の全然変わらないですけども、これ今までのキーボードですね。横幅はほとんど変わらないですね。ただ縦の幅は少し新しい方があるかもしれないですね。新しいキーボードつながりました。今度はキーのですね、ちゃんと塗装が剥がれてないんで当たり前ですけど、いい感じですね。